沖縄観光の寮から質への転換に向けて、目玉コンテンツになると期待されるアドベンチャーツーリズムのツアーが県内で初めて実施されました。先週、アメリカやドイツなど4カ国から7人の外国人がアドベンチャーツーリズムのツアーに参加するため沖縄を訪れました。アドベンチャーツーリズムでは現地の人々との交流を通して歴史や文化について学ぶとともに、自然を生かしたアクティビティを行います。長期滞在型のプログラムで1人当たりの消費額も大きく、参加者1人がもたらす経済効果は短期周遊で訪れるクルーズ船旅行者の25人分に及ぶという試算もあります。県内で初めてのツアーとなった今回、世界自然遺産のやんばるにある肘大滝でのトレッキングなど7日間のプログラムが組まれました。So many things to see, so many creatures to find. It's wonderful. Okinawa seems to be doing a pretty good job at trying to preserve its nature and its environment before over tourism. 企画した沖縄観光コンベンションビューローや JTB 沖縄では、観光の寮から質への転換に向けた目玉のコンテンツとして、今後受け入れ体制を強化していきたい考えです。実は私も先月東村の森の中でアクティビティを体験したんですけれども、その時にも外国人観光客の団体客が多くいらっしゃったんですよね。まあ、地元の人との交流や文化を体験するだけでなく、こうした沖縄市の自然を満喫できるということをどんどん世界に発信していくことが今後の沖縄観光を盛り上げる鍵となりそうです。